博士太郎がこのイルミネーションをイメージして作曲したオリジナル曲セーリングをはじめ、ニューアルバムエモーショニズムの楽曲にてブルーオーシャンの世界観を構成し、約30万球の光の粒が表現する幻想的な光と音の世界で海のプレミアムイルミネーションをお届けします。広大な大海原、離れ離れになってしまった2人が約束のツリーで再び出会うまでの愛と奇跡のストーリーを壮大なスケールで展開します。どうぞお楽しみください。ここ汐留はかつて海でした。そしてその海には一つの言い伝えがあります。その昔、この大海原の彼方に約束のツリーと呼ばれる幻のツリーがあった。そこには光の道と呼ばれる奇跡の道が通じていた。あなたは信じられますか？そんな海の奇跡の物語。さあ、出航の時間です。ようそのブルーオーシャン。遠くに見える灯台の明かりを頼りに、愛と冒険の航海で果てなき夢の世界へ漕ぎ出しましょう。
葉加瀬太郎プロデュース、ブルーオーシャンはいかがでしたでしょうか。でもこの物語はまだ終わりではありません。46階のスカイエリアを覗いてみてください。宝石箱のように光り輝くツリーの森を抜けていくと、眼下にまばゆいもう一つの光の海があなたを待っています。